イントはノリノリではなくポンポンです。グループメンバーはこちら。最高のライブ私に任せて。イラストツエルの輝きを胸に楽しく元気なライブ始めるよ。始まるよ。リズムゲームやってみた。リズムに合わせてボタンを押してね。パーフェクト。いくよ。せーのね。話題のファッションモールニューオープン。盛り上がっていこう。どんなコーデができるかな。楽しみだもん。これはジュエルチャンスまであと少しなんだもん。プリちゃんわちゃわちゃ会始まるよ。コロチケを使ってくれたお友達を大紹介。最高だ。今回のプリちゃんわちゃわちゃ会はここまで。次もわちゃわちゃしよう。あなたのプロフィールだよ。フォロワーがいっぱい増えてるよ。いいなぁ。私もプリちゃん頑張らないと。プレゼントボックスに送ったよ。人の声もマーベラス。ようこそプリズムストーンへ。どのコーデがいいかしら。ハッピーこれでいいかしら。歌うもよし踊るもよし、やりたいことを思いっきり放送する、それがプリちゃん。パシャリングステーションスタート。撮影終了。プリチケにプリントするこの写真でいい？